始まりました、作業服の大罰チャンネル。はいさあ社長、はい、いっぱいヘルメット並んでますけども、はい、作業服の大罰といえばカスタムヘルメット、カスタムヘルメットですね、はい、そんな中でも新サービスがリリースされたということで、はい、ご紹介していただきたいと思います。題してスゴ技 UV 印刷転写加工ヘルメットをご紹介いただきます。はい、従来のヘルメットとどう違うかっていうのチケットが、はい、来ていますので、じゃあ社長から呼んでいただきましょうかね。はい、今井さんお願いします。お願いします。はい、チケットよろしくお願いします。お願いします。はい、株式会社 MA 広告研究所の今井明です。最初はあの印刷系のデータ制作をしております。はい、で今回あのヘルメットの、UV の転写加工ということで大松松井社長と、はい、一緒にさせていただいております。今井広告研究所なので広告がメイン。そうですね、あのカタログですとか、はい、あのロゴデータだとか、はい、そういったデザインデータ全般で、ヘルメット加工もされていたんですか。もともとあの UV の印刷転写は、はい、あのしてたんですけれども、まあ、ヘルメットだけではなくて、はい、福祉の杖だとか、はいはいはい、そういったものとか、いろんな、まあ、業界のものをちょこちょこあったんですけれども、ね、松井社長とご縁があって、うん、そうですね、従来のできなかったあの凸凹の部分とか、はい、大きいね、あのこういうひさしの部分とか、そこを今井さんの技術ができるっていうことなんで、うん、ぜひ職人さんに対して、はい、提供したいなと。じゃあそれを今日はいっぱいお話し聞かせていただきましょう。はい、じゃあ今井さんお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ従来のオーダーヘルメットとの違い、ストロングポイントが3つありまして、はい、1つ目、多色印刷ができること、2つ目、凹凸とかカーブでも印刷ができること、3つ目、耐久性があることで、今から1つずつ詳しく教えていただきたいと思います。じゃあ1つ目、あの色がいっぱい使える、はい、はい、この辺からちょっとお話聞かせてください。はい、はい普通こう色をたくさん使おうと思うと、はい、まあ、こうやってシールになってしまうんですね。あ、そうなんですね。こういうシールじゃないと色は使えなくて、はい、シルクも1色が一応基本になってきます。こう2色とかもできるんですけども、はい、そうなるとすごく手間がかかるし、この色ごとに版っていうのが必要になりますので、値段もちょっとやっぱ高くなってしまいますね。カッティングシートだとこの色から選んでくださいっていう形になりますので、基本的にはカラフルな色はできない。カッティングシートの場合は、まあ、1色のシートを機械に流して切り文字みたいな感じ、はい、UV だとグラデーションだったりめっちゃ綺麗。そうですね、半分で色を変えたりだとか、はい、こういうヘルメットも、はい、これ足りたら何色、これ何色使ってあるんですかね。これちょっと僕も分からないくらい、分かんないくらいですよね。そうですね、うん、この場合も昔やったらシールやったらもう当然、はい、もう貼った感があるんですよ。あー、シールやったら、うん、いろんな色はできるけども、これをベチャって貼ったみたいに、うん、はい、これすごい、はい、何色使ってるこれをもしあの今まで表現しよう思ったらもうシールになっちゃうんですよ。あー、シールでこうやって多色を作っても貼るみたいな、はい、もうステッカーをただ貼ってるみたいな感じ。例えばこういった感じで、すごく特殊な印刷なんですが、角度で色が変わるようなこういった面白い、はい、UV 印刷転写加工も可能です。そう、谷さんこれ聞いたんやけど、はい、例えばこれはまあ赤に見えて、はい、こうだから色を選べるんですわ。例えばこの色を、まあ、黄色ベース、はい、青、赤、グリーンにしてって言ったら、こうやってこう角度によって色が変わるんですよ。そうですね、だからこれは会社のコーポレートカラーをこれを組み合わせて、いいね、へー、カラーバリエーションっていうところでいくと、もう極端なこと言うと、やりたいこと全部できるみたいな。あ、全部できます。それは素敵。すごい。はい、じゃあ一つ目はカラーバリエーションが自由だっていうことですかね。うん、それじゃあ二つ目。はい。凹凸の部分とか、うん、カーブのところにも印刷ができるっていうことです。はい、これが結構あのインパクトある、はい、あ、そうなんですか、うんうん、だってすごいですもん、うん、ツルツルのところね、はい、こことか前もこの
ツルツルのところ、そうですね、シール貼ったり、うん、シルク印刷もこういうとこにもできなかったし、例えばこういう、はい、こういうとこもできなかった、はいはいはい、っていうところが従来だったんですけども、うん、も UV の転写加工だとこういった形で凸凹があったり、はい、まあ、R のついたこういった後頭部の部分も広い範囲でできます、はい、なので段差があってもこういった形でインクを転写することが可能です。あ、R のついた部分、そうですね、この R のついた部分ですね。タニちゃん多分 R が分かってる。R じゃダメですね。ここのカーブしてるところを R っていうんですね。そうである。このサンプルなんか、はい、そこの部分を強調したようなちょっとサンプル作りをさせていただいて、ああ、あえてね、あえてこれシールじゃないしね、ほんまにこうやってもう印刷やからね、はい、うん、この細さとかシールで絶対実現できないですよね。そうですね。でやはりインパクトあるのが谷ちゃんこれ、はい、デコボコ、うん、まあ本体からひさし、はい、これをこうやって印刷ってできないですね、今までできなかったですよね、はい、技術的に、ね、特にやっぱ正面なんで、はい、ワンポイントでもめちゃくちゃ目立つ。あー、そっか、うん、あとこれなんかちゃんちゃん見て、はい、これはすごいフルオーダーですごく苦労しました、うん、すごいですもん。そうやね、まずデコボコのところもいってるし、はい、もうこのデコボコというかこの段差じゃないじゃん、タイちゃんここ、はい、細かっね、で、はい、ここの本体からひさしもいってるし、なんか素人的に見てやっぱこのへこんでるとこ難しそうやなって思ったんですけど、うん、そうですね、はい、このヘルメットの形に合わせてデザインを調整して綺麗に見えるような、データ調整をしています。あ、そこもやられてるんですね、その印刷するっていう前段階で、そうですね、なのでお客様の要望に合わせてデザインの調整をして一番綺麗に見える状態でお届けしています。で、私が持ってる、はい、これあのシールド部分に、うん、あの全面的になんかも印刷されてますけど、これもすごいですよね。これもあの先ほどあった R にかかるように印刷をしているのと、はい、こう裏から透けるようにちょっとこう透明で、あーシールだとこういうのはできないんですけども、うん、そっか、透明やから、はい、裏から見えちゃいますもんね。そうですね。裏どうなってるんですか。裏もこういう感じで色が綺麗透けてる。これはかっこいい。これも UV の、 あの特徴ですね。なんかちょっとホームページ拝見したんですけど、ガラスとか今されてましたもんね、はい、そうですね、はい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 、ガラスにシールを貼るとどうしても後ろが白の白に見えてしまうんですけど、うん、はい、シールじゃないので、じゃあこのシールドにもできるということですね、うん、で、あとここ、これは頭頂部全面ですね、うん、はい、これも UV 印刷だからできるデザインですよね、うん、そうですね、はい、こういう部分も転写ができるっていうところが強みです。すごいのである。はい、じゃあ最後3つ目の特徴としては耐久性が高いっていうことと、あと耐光性、光にも強いってことですよね。はい、見てるとやっぱり分かりますけども、シール剥がれてきちゃってますもんね。そうですね、うん、で、ここカッティングシールとかもそういう風になるってね、ここもちょっと剥がれてきてますもん。そうですね、はい、従来こうなってしまうものが UV の転写加工であれば耐久性が高い印刷になります。特にね、現場やったらこうヘルメットって、まあ、こうやって置く方もいらっしゃるんですけども、大概まあこんな感じなんで、やっぱそうですよね、うん、もう忙しかったりすると、そうや、ね、うん、でさっきなんか光にも強いっておっしゃったじゃないですか、はい、それはどういう光っていうのは何、はい、太陽光、太陽光、紫外線。そうですね、あのシールだと黄色だとか、はい、オレンジとか、はい、そういったもの色が抜けてしまうんですけれども、色あせね。そうですね、 UV の、 あの印刷であれば、はい、すごくそこの耐光性が強いので色のあせもないので、長くデザインをそのまま楽しんでいただけると。わ、いいですね、それも大きいですよね、だってシール剥げてきたらちょっと恥ずかしいですもんね。そうですね、色が抜けたりって多分よく見ると思うんですけれども、はいはい、街中でも、はい、そういったことがあのすごく少なくて、はい、可能性も高いです、ね、そうですね、やっぱ現場ではね、こうなんか天井に頭ぶつけたりとか足場でぶつけたりとか、はいはい、やっぱこう擦れちゃうんで、はいはいはい、そういう部分でそこも強いですよね。そうですね、あの車の塗装が H から 2H って言われてるんですけれども、 H から 2H って硬さの基準なんですけれども、鉛筆と一緒ですか。あ、そうです、そうです、そうです、うん、
で、この UV の印刷転写加工は 5H、はい、表面が 5H ありますので、めっちゃ強いんじゃないですかそれ。強い保護のインクが載っています。へえ、長く安心して使えるっていうことですね。うん、はい、そうである。いや、もういらんでした。注文したいってなった場合、うん、どうしたらいいんですか。まあ、はい、あの大松ネットストアも行けますし、はい、あのよくやっぱりインスタグラムからの問い合わせがあるんで、はい、その場合はダイレクトメッセージいただいて、はい、でやっぱ画像とのやり取りがあるんで、そこからまたこちらがメールにご案内させていただきます。例えばお店に来て注文とかもできるんですか。うん、もちろん可能です。あ、できる。はい、店舗スタッフが対応します。はい、公式 LINE もありましたね。そうね、公式 LINE でもお問い合わせいただいて、はい、まあ、最後はできればもうメールでやり取りをさせていただきたいと。はい、じゃあ注文してどれぐらいで届くのかなっていうのがありますけども。そうだね、大体、はい、このデザインのやり取りが時間かかりますんで、うん、それが決定後約 2,3 週間。うーん、あとちょっと気になるのが、おしゃれにしたいけどこのロゴとか持ってないとか。うん、もちろんあの手書きのイラストカラーでも、はい、あのデザインデータ起こせますので、どしどしそのあたりはご相談いただければと思います。その場合ちょっとあのデザイン費としてお代金は多少いただくんですけど、なんかすごい気軽な気持ちでまずこんなやってみたい。そうだね、一回ねお問い合わせいただいて、いろんなパターンがありますんで、お客様のご要望は、うん、連絡いただければ、ね、ってことですよね。まあ午後からなっております。反射テープとか。そうですね、あのラインの加工については UV 印刷は対応してないので、はい、まだちょっとあの別 の, あの反射テープの加工屋さんに出しますんで、はいはいはい、そこでちょっと日にちプラスいただきたいですね。うんうんうん、ということは、まあ、余裕見て1ヶ月前ぐらいに、そうですね、はい、注文するといいって感じですね。そうやね、助かりますね。はい、あのそもそもなんですけど、はい、お二人がまだお会いして半年ぐらいですね、さっきおっしゃってましたけど。あ、そうか、もう半年も逆に経つんだ。はい、夏ぐらいからっておっしゃってました。うん、はい、まあ、あるメイク、すみません、長くなってきてるから、夏ぐらいからの時に沖縄のビーチでとか、ちょっと谷なりの冗談をちょこちょこ入れてもらったりしてね。いきます、5、4、3、そのもの、まあ、あるメーカーさんからヘルメット加工技術がすごいことをやられてる方が いるっていうことで紹介していただいたんです。はい、あ、そうなんですか。そう、でもそれより前から大松さんってそのヘルメット力入れて発信もされてたじゃないですか、うん、インスタとか。そうですね、はい、あの加工技術っていうのは別に大松だけじゃなしに他の販売店、はい、他の加工屋さんでもできる技術だったんです。そうなんですね。うん、ただ今回の今井さんとこの技術提携することによって、うん、はい、まあ、僕の知る限りこういったことを提供するのは、まあ、この業界でまあ大松だけかなと。すごい、はい、今井さん最初に松井社長と会った時どう思われたんですか。お店に入った時に、はい、作業着屋さんってこんな感じなんやって思ってたの全然違う。あ、まあ、入った瞬間作業服ないもんね。ぶっちゃけそうそうよ。そうなんです。普通は服とか軍手が並んでるんだけど、はいはい、うん、そうなん並んでる。で、なんか面白いことできそうやなみたいな、ワクワク。それは思いました。そう、このヘルメット以外にもなんか技術提携ってことでいろいろ作ってらっしゃるじゃないですか。そうやね、そこはもうトライやね、はい、見せていただいていいですか。そうですね、はい、夏の時期やったんで空調服のバッテリー、これも UV 印刷加工、平面に貼ってるだけじゃなしに この辺とかこの辺とか、わ、すごい、そういうちょっと遊び心を入れてるというこういったこともできるんで、はい、まあ、こういうの発信してまたお客様の反応を広げてる状態ですね。はい、あとこういう安全帯の D 管止めに対しても UV 印刷、すごい、こういうのもできると。今井さんと組んでこんなことできるっていうのを結構お客様の声が、はい、あのかかるんで、うん、はい、例えばステンレスのドライバーにめっちゃ可愛い、そう、これも UV 印刷、めっちゃ可愛いですね。これなんか欲しいですもん、なんか家に。そうですね、これシールじゃないし、ほんまこの印刷でも、桜とか、これ何やったかな、植物、ね、植物か、ボタニカル、そうだね。これが一番好評やったかな、有志鉄線。すごいですね、これ。うん、これ好評。これこそね、あの毎日使うものだし、あの、うん、すり減っていってね、あの使っていくうちに普通やったら色あせたりしそうじゃないですか。うん、これも大丈夫。そう、そうやね、これはもうお客様の、あの手に渡って何ヶ月間かこう使用していただいたんです。
あ、これ、うん、あ、そうなんで、先日その商品見せていただいた時でもこう、うん、もうそのままの状態になってたんで、へー、うん、だから本当ヘルメットだけじゃなしにどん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 広げていきたいなと、うんうん、なるほど、はい、で、あと最後これはこれは松屋スタジオさんのご協力得て、はい、大きいロゴを入れてほしい言われたんで、はい、先ほど説明したようにデコボコのとこでも入ってますと、はい、で今井さんこれね、そうですね、かなり渋いですね、はい、日差しに同色でこうやって入れたりだとか、とすごく特徴的なのはこういうすごく細かいデザイン、めっちゃちっちゃいですね。そうですね、そういう細かいデザインがすごく対応されてる、こだわりがすごい、はい、これはリュウさんに協力してもらって、はい、マークを大きく入れてほしい言われたんで、はい、こうやってデコボコのとこでもね、うん、そうですね、ちょっと段差のあるところにもあえてかぶせて、うん、あと後頭部ちょっと単色の黄色じゃなくてちょっとグラデーションかけて、これもひさしのとこ今井さんね、はい、ひさしもいい、あ、本当だ、そう、しっかり会社のコーポレートカラーをそうですね、再現してもらってますね、これ、はい、はい、これはマーシーさんの協力を得て、これもできる限り大きく細かいデザインを入れてます。うん、ここにもなんかいますよ、見えるかな、イカですよね、あ、ここにもイカ、うん、この方イカが好きなんですか、それイカ釣りが大好き、あ、イカ釣りが好きなんですか、イカは、イカが、これショーマさんから、ね、協力してもらって、はい、バッグのデザインとここひさしもある、それにひさしとバッグと、うん、黒、緑、白、黄色も入ってる、うん、あ、電気屋さんだから、そうやね、おお、かっこいい、まあ、シンプルイズベストみたいな、そうですね、ベーシックパターン、そうやね、ベーシックパターン、はい、はい、これも増田電機さんの協力で、ここもね、なかなか従来から入れれないんですけど、はい、ビッグロゴ、はい、と、ね、日差しも入れた、そうですね、うん、あとこのサイドも大きめに、できる限り大きいデザインと、このともし火はあの依頼があってデータで起こして、うん、これちょっと金っぽくゴールド風に見えるようなデザインの工夫もしています。インスタグラマーでもありね、そうね、 YouTuber さんやからいっぱいオーダーあったんじゃないですか、そうですねこだわりのオーダーね、はい、こだわり、はいはい、これパティキングさんからのデザインを拝借して、はい、うん、まあ、どっちかというとうちらがちょっとアレンジさせてもらったみたいな、そうですね、もうこのヘルメットの端から端までかかるデザインと、うん、また正面の、このパテキングのロゴですね、はい、電気になるようにちょっとここを色透かせてとか、かわいい、ちょっと工夫をしております、はい、これも鳴滝さんからの、デザイン提供いただいて、うん、デコボコのとこ、頭上と、ほんでドクロの手でこヘルメットをつく包み込んでほしいって言われた、ほんまや、そういう風になってる、それを実現しました、ね、でも従来だったらロゴをこれでとかですけど、うん、こうもう違うんですね、そうですね、これは皆さんご存知のエアコン女子さん、はい、女子なんでちょっとピンク系で、うん、これも細かい文字とロゴで、このロゴの中も全部抜けてるので、うん、本当に印刷でシール感は全くない、ひさしに透明で印刷っていうちょっとこうすりガラスみたいな感じでおしゃれなひさしのデザインも入れてます、そうだね、普通シールとかあれやったらこう裏が白くなる、はい、白くなる、これ本体のこのピンクのヘルメットはもともとあるもの、あ、そうだね、これはもうメーカーさん の、 あの既成の商品です。最後エイジ君、これどういう用語やったかな今井さん、これはですね、むちゃぶりやな、これめちゃくちゃ正直大変だったんですけどもう火のファイヤーパターンを前面にという一言で、 あのカラーもすごく青で綺麗でグラデーションで、うん、仕上がりはすごくいいものができたかなと思っています、うん、後ろもビッグロゴを、あ、それビッグロゴを入れて、はい、ですね、ひさしと本体とちょっとこう融合するようにかかったようなデザインも入れています、うん、これ実際あれなんですか、現場でも使われてます、でもどんどん味出てきてるんでしょうね、そう、はい、そうですね、凄技 UV 印刷転写加工のヘルメット、今後の展開としてヘルメットだけにとどまらない、そうですね、ヘルメット関連部品、そこもどんどんサービスを提供していきたいと、まあ、部品の中でだいたい主に3つ、はい、このひさしの部分と、はい、顎ひもとそのシールド部分、はい、これちょっと紹介したいね、はい、こんな遊び心で、そうですね流行りそう、かわいい、で、まあ、シンプルにお客様のロゴとか、うん、まあ、これもグラデーションもできますし、まあ、これインダストリアル、これ多色、うん、ハーフ&ハーフ、実際この印刷されてなくって、その日差しを付け替えるっていうのはスタンダードにあることなんですか、そうですね、まあ、本体に限られ、よりますんで、はい、あれなんですけど SS19V に関しては変えれます、うん、アゴヒモ、
そうですね。こう変えるんですか、結構。そうね、あごひもの部分はやっぱりあのこう、ま、汗で臭くなったりとか、はい、ここ消耗するんで、まあ、このあごひもの部分なんですけど、これにもこういう感じで社名を印刷させていただく。ボタンのところにもさっきね、できるっておっしゃってましたね。そうですね、はい、これからそういうちょっと細かい部分も、はい、やっていこうかなというふうに思っています。で、もう一つがこの日差しのところ。そうですね、このメガネの部分ですね、うん、ここにも、まあ、ロゴ入れれたりとか、はい、そういうことをできますと、はい、で、ここのね、先ほど何回も申し上げたんですけど、こう裏がシールになってないんで、はい、透け感が、そうですね、視界をあんまり、まあ、妨げない、まあここまで大きいと妨げてしまうんですけど、はい、例えばほんまにこうワンポイント入れるとか、うんうんうん、それもなんかいいのかなっていう。多分この動画流れてる頃にはもうサービスリリースされてるんですよ ね、 すね。この日差しに関してはまあ5枚から、5枚から、あごひもに関しては10本から、はい、お受けしております。なのでどんどん立体マツさんに問い合わせをいただければなと思います、はい、じゃあ最後に今日ゲストで来ていただいたんで、はい、今井さんからメッセージをいただいて終わりにしましょうかね。はい、はい、大松でぜひ皆さんオリジナルのアイテムをどしどし、作ってください。よろしくお願いします。はい、お願いします。今日はありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ最後はバイチューで終わりたいと思いますので、はい、お願いします。せーの、大松バイチュー。はーい、ありがとうございました。ありがとうございます。ドラゴンボールの孫悟空。孫悟空。今井さん、このデザインでお願いします。痛すぎ、無理。あ、でもこれはちょっと、だってカンニングしてるもん。どっちが上手か投票してください。コメント欄待ってます。はい。